収まる僕の人生を誰かに認めて欲しくて振りまく笑顔、計算上割り切れないかのイリスの難問が出るまだ生き残りなんだ、出られないんだ。人はどうぞと一人一人の腐れ目の前のレールの向こうに上がれるだけだけど、何がしたいかわからない、何ができるかわからない、そう言いながら追いつばってここまで来たんだよ。明日のことわからない、昨日のことは変わらない、なら今日ぐらいは僕にください。お祈りにで動く僕の人生を一人で押し付けるように配り歩いた、期待されないまま期待もしないまま削られた僕らの形をどんな風に見えるのだろう、何を手に入れたんだろうか、何を失ったんだろうか、答え探す歯を食いしばってここまで来たんだよ。明日世界が終わろうと昨日のこと忘れようと、ただ今日だけは僕にくださ遠ざか一人一人の腐れ、どこでつまずいたの、あれ何してんだろう、期待されないまま期待もしないまま削られた僕らもまだ息はあるから、だけど何がしたいかわからない、何ができるかわからない、そう言いながら這いつくばってここまで来たんだよ。明日のことはわから